こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。フリーダムハウスはチベットの世界の自由度を0点としました。カナダ総督はチベット人家族に功労十字章を授与しました。ダライラマ法王日本代表部事務所のアリア代表は、日本チベット国会議員連盟事務局長と会談しました。台湾の準備委員会はチベット放棄記念日の取り決めについて話し合いました。チベット事務所ワシントン DC はカナダ議会代表団を歓迎し、夕食会を開催しました。スイス・リヒテンシュタンチベット人コミュニティで第19回地方議会宣誓式が行われました。スイスのチベット議員連盟が選挙後に再結成しました。アメリカに本部を置く国際 NGO 団体フリーダムハウスが2月29日に発表した2024年の年次報告書によると、チベットの世界的な自由度の総合点は0点でした。チベットは政治的権利で40点満点中マイナス2点、市民的自由で60点満点中2点と評価され、これによりチベットの総合ポイントは100点満点中0点ということになります。この0点という評価は少なくともこの8年間でチベットにとって最悪のものです。フリーダムハウスの2023年の報告書では、チベットの総合点は1点でした。チベットでは中国共産党により政治権力が独占され、民族自決を維持するいかなる表現も厳しく罰せられます。何十年もの間、中国政府は漢民族の定住を奨励し、何十万人ものチベット人には政治的洗脳がはびこる再教育を行い、住居を移動させ、雇用プログラムに強制的に参加させ、事実上この地域を中国化し、チベット人のアイデンティティを消し去ろうとしています。その結果、チベットは世界で最も自由度の低い場所の一つとなり、総合点は自由がないとされた中国よりもさらに低くなっています。さらに2023年には約100万人のチベットの子どもたちが家族から引き離され、中国国営の寄宿制学校に入れられ、漢民族の文化と言語を強制的に教え込まれました。2023年12月7日、オンタリオ州臨時のラブゲイ一家にカナダ総督メリー・サイモン氏より功労十字章が授与されました。功労十字章はカナダに名誉をもたらす卓越した功績を称えるカナダの民間人が受け取ることのできる最高の栄誉の一つです。ペンゾグ・ラブゲイ氏、ツリン・ロガ・ラブゲイ氏、ロブサン・ラブゲイ博士、ダシ・ラブゲイ博士は、チベットのチベット人コミュニティへの奉仕と活躍推進に生涯を捧げたこと、また地元オンタリオ州隣人のコミュニティ内及び北米に離散したチベット人の間にチベット広範な支援をもたらした町の創設が評価され、功労十字章が授与しました。今週火曜日、ダライラマ法日本代表部事務所のアリア・ツワンギャップ代表は、東京の衆議院議員会館でデジタル副大臣兼内閣府副大臣で日本チベット国会議員連盟事務局長である石川昭正議員と会談しました。アリア代表は石川議員に対し2月23日から25日にかけてベルギーのブリュッセル市内で開催されたチベット支援団体国際会議の成果について述べました。また、国際チベット支援グループの声明と7つの主要行動計画について簡単な説明が行われ、計画の実現に向けて国会議員の支援を要請しました。また、アリア代表は東チベットのカムデルゲ地方にダム建設するため、中国による強制移転と総員の破壊に非暴力で抗議しているチベット人が最近大量に逮捕されたことなど、チベット国内の危機的な状況についても説明しました。石川昭正議員はチベットにいるチベット人との連帯を表明し、チベット支援団体国際会議の成果について代表から説明を受けたことに感謝し、計画の実行に向けて全面的に協力することを約束しました。
台湾チベット協会と地域チベット青年大会を含む台湾の3月10日準備委員会は、台北に拠点を置くチベット事務所の指導のもと、来たる第65回チベット放棄記念日の全面的な準備を行いました。準備委員会は今年1月から3回開催されました。今週月曜日の2024年3月4日、ワシントン DC のチベット事務所は、ケベック州からのカナダ議会代表団を歓迎し、夕食会を開催しました。来賓にはブロック・ケベクワ党党首で、プロ EU シャンブリ選出のイブ・フランスワ・ブランシェ議員、国際貿易、自動車、航空宇宙担当スポークスマンのシムンペル・サバルート・レベル議員、国防担当スポークスマンのクリスティーヌ・ノルマンダン議員、産業、歳入、グリーン金融、平準化担当スポークスマンのジャンドニー・ガーロン議員が名を連ねました。また、ブランシェ議員のエゼキュティブアシスタントであるカリヌ・ロドリグ氏、ブランシェ議員のカウンセラー兼アシスタントであるラファエル・ゲラル氏も出席しました。南部地域のチベット地方司法長官プンソパンデン氏は、チベット事務所ジュネーブ代表兼選挙管理委員のチレチュキ氏、チベット事務所スタッフ、公式立ち会い人とともに3月3日に Google Meet を通じてスイス・リヒテンシュタンチベット共同体第19回チベット議会新選議員に就任宣誓を行いました。ドンバツァングドゥンギャツ氏とカングラケサンナムゲ氏がスイス・リヒテンシュタンチベット共同体第19回地方チベット人議会の最近選出された議員とともに議長及び副議長に就任しました。今週火曜日、スイスの選挙後、スイスチベット議員連盟が再結成され、現在開催中のスイス議会春会期の傍ら、議員会館で初会合を開催しました。会議ではダレイラマ法及び中東欧中央チベット政権のティネチュキ代表が選挙での当選を祝うとともに、チベットへの力強い支援の継続を感謝しました。会議にはスイスチベット議員連盟のファビエン・モリナ、ニコラス・ワルダ、ニック・グーガンの各共同会長、マヤグラ副会長、ババラギ氏、マティア・ゾフィーの両議員、そして個人秘書の会氏が出席しました。ジュネーブチベット事務所国連人権擁護オフィサーのプンゾクトブゲ氏、スイスチベット友好協会会長のトーマス・ビューリー氏、同協会フランス支部コーディネーターのファニー・ロナ・モレル氏もオンラインで会議に参加したティネチュキ代表とともに出席しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。